この世界を闇へと変えてやる。でそこまでだ。デビル伯爵。このダサいテーマソングはジャスティスマンだ。いいところでまたヒーローが邪魔しに来た。頑張れ、負けるなデビル伯爵。ジャスティスマンなんかやっつけろ。ジャスティスパンチ。くそ、また負けた。ジャスティスマンをやっつける怪人はいつになったら出てくるの？え、ヒーローは誰にも負けない？どうして？正義は必ず勝つ？そんなの理不尽だよ。怪人にだって野望があるんだ。怪人だって頑張ってるんだ。それなのにいつも最後は殺されて終わりだなんて。応援してる僕の気持ちはどうなるの？怪人の方がかっこいいのに。人気者が勝って嫌われ者が負けるなんて悲劇だ。だったら俺が誰にも負けない最強の怪人になってやる。海賊が悪、海軍が正義、そんなものはいくらでも塗り替えられてきた。平和を知らねえガキどもと戦争を知らねえガキどもとの価値観は違う。正義は勝つって、そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。偽物がはびこるこの社会も、いたずらに力を振りまく犯罪者も、粛清対象だ。全ては正しき社会のために。悪には、悪の救世主が必要なんだよ。命だけは助けください。やはりアホだぞこいつら。お前ら豚や牛の命乞いに耳を貸したことがあるか？知ってっか、1番と2番の間にはものすごい差があってな。100点満点と99点の差は言ってんじゃない。明日から頑張るんじゃない、今日、今日だけ頑張るんだ。今日頑張ったもの、今日頑張り始めたものにのみ明日が来るんだよ。やめときな。正義だ悪だと口にするな。この世のどこを探しても答えはねえだろ。くだらねえ。一度と許す、二度はない。でもわきまえろ、知れ者。誰が喋ってよいと私に聞かれたことにのみ答え、何がまずい。言ってみろ、お前は私が言うことを否定するのか。身の程をわきまえろ。お前に拒否する権利はない。私が正しいと言ったことが正しい。お前は私に指図した、死に値する。所詮この世は弱肉強食、強ければ生き、弱ければ死ぬ。生きるべきものはこの俺。みんな言葉遊びが好きなのさ。なぜなら人間は言い訳をしないと生きていけないからね。境の右では子供が飢えて死ぬ、左では何もしないクズが全てを持っている。狂気の沙汰だ。世が壊してやる。そして与えよう。平等とは言えぬまでも理不尽な差のない世界を。もう俺には何が正しいことなのかわからん。ただ俺のすべきことは自分のした行いや選択に対し、戦士として最後まで責任を果たすことだ。この世の全てにおいて光が当たるところには必ず影がある。勝者という概念がある以上、敗者は同じくして存在する。
平和を保ちたいとする利己的な意志が戦争を起こし、愛を守るために憎しみが生まれる。これらは因果関係にあり、切り離すことができる。金はな、命より重いんだ。うぬぼれるな。貴様一人の命と残り数万の命とで同等の価値があると？大概にせよ人間、一人の命はそのもの一人分の価値しかなく、それ以上にもそれ以下にもならん。意志を放棄した人間は人間にあらせ。ただ笑いとこびに生きて何が人間だ。それとも気づいたか、撃っていいのは撃たれる覚悟があるやつだけだと。あまり強い言葉を使うなよ。弱く見えるぞ。人は生きているだけで気づかぬうちに他人を傷つけている。人が存在し続ける限り同時に憎しみが存在する。この呪われた世界に本当の平和など存在しない。確かに忍びの世界はルールや掟を破るやつはクズ呼ばわりさ。結果仲間を大切にしないやつはそれ以上のクズだ。憧れは理解から最も遠い感情。決まってんだろ、エンマ相手に地獄の組取りだ。何が正義だ、何が悪だ、結局は多数派の意志によって俺が殺されていくだけだ。理不尽だ、許せ。俺は怒っている。ただ分からせてやりたいんだ。弱者の一撃を食らわせてやりたい。我が生涯に一片の悔いなし。